2023年3月の本日は、8日ですね。今回は、2番目、エネルギーの残存量問題、まあ、こういったこともね、日本の国会でも、早く進めていかなければ、我が国としても、まあ、世界としても危ないと、まあ、そういったことが公然と議論ができて、あれやこれやいろんなアイデア、議論するような場、そういうふうなところに早くたどり着いてほしいですね。まあ、解決策としては私の方で、ホームページ淡井圭介の履歴の58番に出してるんですけども、まあ、その内容を、まあ、ざっと言うと、太陽光パネルを、まあ、一番でも説明しましたけども、まあ、屋根の上や道路、まあ、これは政府の方で、危機感を持って取り組んでくれて、今、公募をしてます、道路に敷く技術の部分で、政府の方が公募しています。で、あと、壁とかに貼り付ける、まあ、タイプの太陽光パネルですね。あと、窓ガラスの間にも太陽光パネルを入れることによって発電ができるとかね。まあ、いろんな技術あります。で、まあ、一応、まあ、これを見れば大体わかるように説明しておきます。もともと、その、金属にも資源の残存量というものがあって、これから100年後、200年後考えたときに、地下一体いくらまで本当のところを掘れるんですかと。で、鉄いつまで回収できるかわかんない。使ったら錆びます。包丁研いでも、だんだん小さくなっていきます。消滅します。まあ、電気を発電するときも、タービンコイルの摩擦ですから、徐々にその金属は消滅していきます。だから、結構消滅するところが、たくさんあって、まあ、その辺のフェンスとかもそうですよね。で、車止めみたいなところも、あんなものは本当は石柱とかを使えばいいんですけども、金属を使ってしまってる。しかも鉄。だから錆びてる。だからそういったところ、僕のホームページに、錆びていく金属みたいな形で、まあ、こんな車止めのところは、まあ本当は石柱にすべきと。これは、国の方の、まあ土木局だったり、まあ建設業界の人たちはみんな共通認識として持ってほしい。まあ要するに、金属と資源の残存量問題がもっと世の中に何回もテレビとかでも公開されて、みんなで話し合うような機会があれば、それだけいろんなことが、早く進んでいくっていうことなんですよね。だからまあ、早い話が、まあ僕を、まあそのままテレビに出してもらった方が、まあ話は早いとは思うんですけども、太陽光パネルがかなり敷設したところを、まあ想像しますね。で、片や、電気自動車化はそれなりに進んでいて、それなりの電力はいるけども、よく晴れた日であれば、まあ春から秋にかけてぐらいであれば、太陽光パネルではっきり言って電気なんか賄えるよと。余った電力で水素、まあ近くの海の水素、海から飛び出すエネルギーに回せるよと。まあそういうふうなね、形に持っていきたいんです。で、残念ながら、つい最近のニュースで流れたんですけども、まあインターネットニュースなんですけども、太陽光パネルの方が、過剰な電力の供給になった時に切られてしまうんですね。ガスの発電所の方を落とさないで。まあ、それがガスの発電所は、例えば、100万キロワットぐらいあって、一気でガスの発電所でそこまであるのかなっていうところ、ちょっとそこも僕も詳しくは知りたいところであるんですけども、片や太陽光パネルが、まあ、15万キロワットぐらいだったと。だから、その、100万キロワットの方を落としてしまうと、今度は電力が足らなくなるから、だから太陽光パネルの方を切ったんだっていうことだったら話はわかるんですけども、そのね、エネルギーの残存量の問題とかをテレビで頻繁にしなきゃならないんですよ。これきっと
世界中で。そうすれば各自がガスとか石油とかはものすごく貴重なもので節約しなきゃなんないっていうことを、まあ一般社会でもそうですし、普通に勤務してる人たちの頭の中にしっかりと植え込んでおけば、それ相応の対応バカじゃありませんから、みんなそういうふうな、うまい行動しっかり取るようになると思うんですね。だから、そういうふうな形に持っていきたい。で、私のホームページ、淡井圭介の履歴の 46.5 番に地下水流ストレートトンネル発電を、掲載しました。ちょっと皆さん、申し訳ないんですけど、そちらの方を拝見していただけますか。まあ、そちらの方は発電用、量が、まあ、かなりの部分が見込めると。まあ、これは、経団連の方の、まあ、資本力を持って、まあ、トヨタ一社でも、だいぶ今まで純利益、2兆円超えて3兆円超えてというところまで純利益が来ましたから、トヨタ一社でも多分、琵琶湖から日本海側への、地下水流ストレートトンネル発電なら作れると思います。で、それは人類にとって必要なことであって、絶対自然再生可能エネルギーで、エネルギーを賄っていくんだってぐらいの覚悟を持って進むぐらいでちょうどいいと思うんです。そうじゃなかったら、やっぱりどこかで石油を使わなきゃならない場面とかありますから、例えば重機とか、今のところは。まあ、バイオエタノールとか、まあ、航空燃料の方にバイオエタノールを回すか、まあ、バイオエタノールの量が少ないんですよね。だから、バイオエタノールだけで航空燃料と、あと、重機、まあトラックとかバス、そういったところまで、まあ燃料として回せるかと言ったらガソリンの代わりとして、まあなかなか難しい、足りない。まあここも伸ばしていけばまだまだ可能性はある分野なんですけども、いろんな草とかも蒸留すればアルコールになりますから、から結構作れる努力をすれば作れるんですよね。だから、まあその辺のところとかも、まあ、進めていかなきゃなんないし、他にも、まあ、その、河川水門開閉式玉発電と地下水流トンネル発電、まあ、どういった仕組みで結局稼働するかって言ったら、その太陽光パネルでね、多くの電力を賄えるようになっているのになぜっていう形になると思うんですけども、結局、曇りの日とか雨の日、からっきしになりますよね。太陽光パネル。じゃあその時何で電気を発電するのと。まあそれが水素であったりだったり、その地下水流ストレートトンネル発電だったり。まあもしかしたら琵琶湖から日本海までの地下水流ストレートトンネル発電で1日あたり1億キロワットぐらい出せるかもしれない。まあそれも作ってみないとわからない部分はありますし、そんなに、年から年中365日は多分使えないと思います。だからまあ、うまく太陽光パネルとの併用で使うみたいな形ですね。で、あと太陽光パネルに関してはもう夕方ぐらいになってきたら出力だいぶ低下します。ですので、河川水門開閉式ダム発電が、ものを言います。それまで貯水していた分で、まあ、発電を行うと。で、ただ、これがなくなるスピードが結構早い。だから、それで賄うのも結構厳しいですし、あと、私のホームページ、淡井圭介の利益の55番に、かまど発電っていうものを考えました。これは、まあ、今、人口少子化で、まあ、若い人の数が少なくなっていってると。で、まあ、実際、大学の数も減ってきたりだとか、高校の数が減ってきたりだとか、そういった状況になっています。要するに、クラスが空くと。で、空いてる教室を一つ、改装して、まあ、かまど発電。要するに、水蒸気発電ですね。そういったものを設置してもらって、近隣の、山ちょっと入ったら、まあ、河川の横とかもそうですけども、竹林がいっぱいあるんですね。で、これはもう東京とか大阪に住んでる人たちにはなかなかわかんない。で、僕は、55番のところ、まあ、撮影して回ってるんですけども、ああいう地点がね、少し都市部を離れたらもうどこ行ってもあんな感じなんですよ。だから、バイオマス発電みたいな形の、かまど発電ですね。だからそういったものをね、安価でちょっと作ってもらって、1日あたり、まあ、1000キロワット以上、運動部のある高校が、発電してくれたら、まあ、企業運動部の、
コーラがね、体力トレーニングついでに、枯れてる竹とか倒木とか集めに行く、木切りに行く。で、まあ野球部の人たちとかは、まあ木とか自分たちで斧で、カットして、で、日本の木材屋さんに売ると。まあ今のところ法的には学生さん社会保険入れません。でそういった人たちを雇用するような形でね、動いてもらって、で発電して売電して、自分たちの賃金に変換すると。まあできればね、一つの学校で1万キロワットぐらい発電できるようなものをどこかのメーカーさんに作ってほしいんですけども、教室2つぐらい使ってでもいいですから。できないものですかね。それができたら面白いんですけど、ね、学校自体が そもそもそういう薪とかでね、発電して暖を得れるようになって、発電できるような形になれば、災害時のものすごく強い防災拠点になるんですよ。こうなってくると灯油なしでもどうにかなるんですよ、災害発生したら。まあ、ただそれが、都市部すぎるところである東京とかの、高層ビルとかがたくさんあるど真ん中の学校で煙突つけて、それをさせてくれって言っても、それは無理だと思います。僕もそれぐらいはわかります。だから、基本的に、まあ、山沿いの学校とか、まあ、神戸市も、まあ、浜川もあって、海には海でね、流木が流れ着いたりしてるんですよね。あと、地域から出てくる、まあ、燃えるものってあるじゃないですか。例えば、新聞紙。まあ、いろんなポストに投函されるようなものですよね。燃えるもの。ああいったものとかも、発電の、まあ、材料に、種火とかに、まず使って、で、乾かした流木を、まあ、メインに、まあ、先に、こう、ぐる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 人力で回す。粉砕機で粉砕しておいて、チップにしておいて、燃えやすくしておいて、まあ、高温に持っていくと。まあ、そういうふうな形でね、ホームページに記載してます。で、それも、国の方で進めてほしい。で、できれば私には金一封欲しい。まあ、一つの高校に月、まあ、1万円ぐらいの金一封欲しい。まあ、これが政府へのお願いです。まあ、自分で考え出したアイデア料としてね、何か認めてもらえるような社会じゃないと、みんな物考えなくなっちゃいますからね、本当に。まあ、日本全国でね、高校大学で、まあ、そういうふうに、かまど発電、まあ、運動部がある高校大学、1500校以上は確実にあります。ですので、まあ、普通に見積もって、一日、基本的に冬場とかを想定してるんですけども、まあ、1000キロワット発電してもらったら、全部で、すべての高校大学で150万キロワット。まあ、これは特に冬場になったら、太陽光パネルの出力が低下しますんで、そこを補う形に持っていけると。で、その水素を結局太陽光パネルの出力が落ちてきた時に水素で発電して夜なんとかっていう部分も必要なところは必要だと思います。晴れてる日は太陽光パネルは元気なんですけども、水河川水門開閉式ダム発電の方が水があんまり、まあ3分の2日かけてもあんまり貯水できないっていう部分あると思います。その電力を使用するしてる、その多くの電力が必要な時間っていうのはやっぱり帰宅の、ラッシュ大体まあ8時ぐらいまでですよね。それぐらいの時間帯さえも超えてしまえばね、もうあとはもう特に夜の10時以降なんてもう使ってる電力なんかもうたかが知れてます。だからまあそこは蓄電池っていうものを作ったと思うんですけども、まあ、それが、まあ、代替わりできそうなところの地点っていっぱいあるんですよ。僕の家のすぐ近くにもあります。まあ、縦横、
30メートルぐらいかな、まあ50メートルはないかな、あるかな、どうかなっていう大きさなんですけども、深さはね5メートルぐらいですかね。だからそこ一回水抜いて、昔この辺り田んぼがあったからそこへ供給する貯水場だったんですけども、ちゃんと両サイドとかコンクリートで作ってあるんですよ。だから一回水抜いて清掃して、で綺麗な水入れて蓄電池にすれば結構な量蓄電できると思うんですよね。そこそこの深さと大きさありますから。だからそういった電気を使って、まあ夜間乗り切るだとか、まあそういうふうな形ですよね。自然でできるだけ、エネルギーを得ると。まあもちろん風力発電とかも、その特にね、太陽光パネルの出力が落ちてくる夕方とか夜間だとか、まあ、明け方もまだ出力なんかありませんよね。だから、そういうふうなところを他の自然再生可能エネルギーでどういうふうにうまくバックアップしていくかっていうところと、やっぱり、マグマ発電っていうところも、していかなきゃなんない。まあ、それを、まあ、九州とかで阿蘇山とかが噴火したりとかするじゃないですか、頻繁に。結構あれ昔から頻繁に噴火してるので、噴火するのがまあ当たり前みたいになってますけども、ああいう風なところでね、九州の方の火山で、あれ、鹿児島県の、地下300メートルぐらいのところからもうマグマ地帯があって、そこから、まあ、マグマ発電のマグマを引いていくことができる。だから、そこから先にマグマ引いちゃうことによって噴火をさせないっていうことでね、まあ、町に金銭的被害、まあ、ちょっとした車の交通事故の被害とかも発生させないように、まあ、みんなが快適に噴火しちゃうと火山灰がね、街中すごいことになって、掃除が大変、結構な被害出ます。でそこを逆手にとって、で狙いは火山の中に融解した金属がいくらか混ざってくるケースがあるんです。だからそこで金属の採掘ができたら、要するに地下いくらまで金属掘り進めれるんだとかで、これで先進文明の寿命は決まってきちゃう。で、火山地帯があるのは別に日本だけじゃなくて、アメリカだってあるし、他の国もあるところは結構あります。だからそういうところメインになってね、先に火山で噴火して被害出すんじゃなくて、火山のまずトンネル作って、で、あとは、タングステンのシール工法で最後穴貫通させて、じわりじわりと、マグマ流し込んで、で、その上に、タングステンの水槽かな。まあ、熱の本当は伝導率のいいものがいいんですけども、銅だったら溶けるかもしれない。まあ、それもきちっとマグマ発電のところにどの金属がっていうところ、今ちょっと忘れてしまってるんで書いてるんですけども、そういったところまで最終的にはたどり着かなきゃならない。そこでね、未来は先進文明がしっかりとキープできるかどうかがはっきり分かってくるんですよ。だから河川水門開閉式ダム発電とか地下水流トンネル発電も必ず必要です。で、地下水流トンネル発電の最終形態っていうのが、滋賀県の琵琶湖の隣にある、福井県の方かな、九頭竜ダムというダムがあって、まあそこから、まあ標高400メートルぐらいのところです。そこから、地下水流ストレートトンネル発電で、まあ琵琶湖に水を供給してあげたり、大雨降ったら一気にダムの水とかも回復しますから、食べ過ぎててもそれはそれ危険ですからね。河川の氾濫はなぜ起きるかって言ったら、ダムの放水、あれ失敗してるんです。ダム溢れかえるんですよ。で、その一番上の上部のところを開けて放水したりとかしてるんですよ。で、もう絶対排水できない。そのダムの放水さえね、してなかったら、河川の氾濫、なんか、なかなかないんです。だからそれだけでも水害ってだいぶ、被害防げますし、だからまあそういった知識も皆さん勉強していただきたいですし、まあ河川の氾濫防止にもつながってくる。まああのあたりのところはね、あんまり河川の氾濫も今時ないんですけども、まあ怖いところで言ったら京都の天竺湖っていうところから
流れてる京都の方の嵐山の方の川ですよね。あそこも水量多くて、まあ、日本人から見るとですよ、ダムの貯水、天竺湖のダムのその貯水をしくじると開けなきゃなんないんですよ。それ開けてしまうともうアウトになる可能性がかなり高い。だからもうそうだったら最初からもう琵琶湖の方にね、河川引いて作っちゃうか、これは地下水流トンネル発電でなくてももう天井なくてもいいと思うんですよ。あのトンネル、そのグズ流ダムとかの方からはやっぱり山の中とかを通ってこなきゃなんないですか、標高400メートルですから。だからあのトンネルを掘るわけであってね、別にあのトンネルを掘らなければ、掘らなければそんなに予算かかんないと思うんですよね。あの簡単な工事とシンプルな仕組みですので。であとそのクズ流ダムの周りにあの日本でも貯水量1位2位3位を誇るダムがあるんです。だそこを連結してクズ流ダムの方に集めてくるんです。標高800メートルぐらいのところに、まあ、一つは確実にあります。あとの二つも確か標高そっちの方が高かったと思います。だからそこの方に、水を、供給するような形で発電しながらね、地下水流トンネル発電ですから。さらにそこから琵琶湖に行っていけば、こうなってくるとね、琵琶湖の地下水流トンネル発電の稼働時間がものすごく長くなる。日本は、電気自動車化が進んで、まあ、今の日本の方の半分の方が、まあ、電気自動車にチェンジしましたと。そうなってきたら輸入してるガソリンとか今まで輸入した石油料金ありますよね、何兆円という価格、片やガス、これも大量に輸入しています。そして電気に変換してみます。ですけども自然再生可能エネルギーで作ってしまえば貿易輸入全然変わってきますと。これはうまい方法でもあり、もう石油や石炭とかガスの残存量をウラン鉱の残存量も考えるとね、もうこれしなきゃなんないんです。でこれちょっと残念なお知らせなんですけども、僕のホームページに書いた内容とか、まあ誰かが目を通してで社会でどういったニュースを放送していくかっていうところ、まあマスコミの人たちが踏ん張ってくれてるのか、まあ国会議員の方たちとか、まあ、政治家の方たちと一体になって、まあ、その辺のところを行っているのか、まあ、深いところは私の方の耳に入ってきてませんので分かんないんですけども、まあ、皆さん目ちょこちょこ通していただいて、その情報を伝えてくれてるんだなっていうことは、理解しています。でただ本当は僕のホームページの内容とかをしっかりと読んでほしい。 でこれ積み重ねれば重なるほどね、量が増えていくんでね、どこかでコンパクトにした内容にしなきゃなんないなとは思ってるんですけど、まあこれがまあいいコンパクトサイズの説明になると思います。でまあ、もう昔からある言われてる藻を培養してで石油の代わりに使うだとか、まあこの間も去年の秋ぐらいにプラズマの件もというところもちょっとホームページに記載して、まあ、プラズマ関係のニュースとかが最近よくインターネットニュースとかテレビでも放送されるようになりました。でただもうプラズマの件に関してははっきりと言っておきます。当てにしてません。当てにしたら多分大こけすると思います。あれね、もともとプラズマの核融合自体がすごいエネルギーを生み出せるようになるのが2040年だっていうのが今から10年ぐらい前の新聞で言われてたんですよ。でこの間のニュースで、ここ最近の、今日は2028年の3月8日なんですけども、2050年って言ってたんですよ。結局多分できないんだと思います。そんなに大したことは、一応かけた使った資源に対しての 50% 上乗せぐらいでのエネルギーにはなってるんですよね。だけどもそんなのってギア使っちゃえば簡単に
どうとでもなるんですよね、元からあるものを。いや、世界中であんだけ大掛かりな施設作ってるでしょう。で、実験するために余分なエネルギーが消費されるでしょう。だからね、あんまりも僕はプラズマには期待してないし、そのくだらない実験でとまでは言いませんけども、本当はプラズマも成功してくれなきゃなんない。なんないんだけども、どうやら本当はできそうにない。できそうにないながら、もう今更言った言葉を引っ込めることができなくて、ものすごい予算をつぎ込んで、ものすごい施設作って、そこで、まあ、ね、研究開発者の人たちがずっとお金稼ぎしてたでしょ。普通の商業原理で考えれば、大赤字ですよ。もう、破産ですよ、完全にね。で、そういうふうなことをみんなの税金を使ってしてきてしまったもんだから、いつまでたってもできるできるってしか言えなくなってきちゃってる部分あると思うんです。だからその辺のところね、別にもう罪に問うわけじゃないから、できることとできないことをそろそろはっきりさせていった方が本当はいいのかもしれない。もしかしたらプラズマにも本当にまだ可能性があるのかもしれない。僕もそのプラズマに関する深い知識って持ってないんですよ。だから、あんまりそこでブレーキもかけづらい部分があるんです。本当に可能性があるかもしれないし、ただ今までの流れを見ると多分無理です。あと、もうに関しても、もうそれはそれで頑張ってもらって、石油の代わりになるものは作ってもらわなきゃ重機とか動かしづらいですから、ただ大きなビルの解体とか私の方で考えました。ホームページに載せてます。何番だったかはわからない、忘れましたけども、動くクレーン式、こんなね、鉄骨を組み合わせた、こう、可動式のクレーン。で、この上の上部の、その線というか鉄骨のところに、あれにドリル取り付けりゃいいんですよ。で、上の方から、中心の方から崩していく。まずは。まあ、柱じゃないところをね。で、一気に、瓦礫を下へと。まあ、そういう風な形ですね。だから、それだったらね、原油使わないで、コンセントで、ビルの解体ができるんですよ。だからそうなってきたら、そこで余分に、原油を使用してたのを防ぐことができると。まあ、そういったものもね、私の方で考えてますし、もしかしたらどっかのメーカーさんが、すでに考えていて、そういったもので解体工事をされているのかもしれません。ちょっと僕が解体業に関しては深い知識持ってませんので、その辺のところどうかなっていうところで、あります。とにかくね、掘ったら掘ったで大きな空洞が起きて、大きな地震が発生していると私は考えています。一斉崩落とかでね。で、トルコも昔から大きな地震が発生してますけども、あの辺りってアゼルバイジャンとかがあって産油国でしょう。で、周りの国も資源いっぱいいろんなもの掘ってたりとかもあるでしょう。で、イラクも隣接してたんですかね、トルコと。で、産油国でしょう。で、地下でどう繋がってるか分かんないんですよね。だから、そのね、すべては原油とかガスのせいにはできないんですけども、中に空洞が広がってるのは間違いない。で、僕のホームページの淡井圭介の履歴の97地震についてに記載しているように、土砂の書き出しとかも全て岩石とかの書き出しとかを含めると資源の採掘で要するに石油、ガス、ウラン鉱、石炭、金属類ですね。鉄、ボーキサイト、まあつまりアルミ、スズ、亜鉛、金、銀、銅、まあ、いろんな金属はありますよ。マンガンから、何から何まで。で、そういったものをね、採掘して、年間、その地中の中でできている空洞の量は、世界中で200億トン分ぐらいです。およそですしか言えませんが。もうこれが事実なんですよね。だから、それで、大きな地震につながっている部分って、絶対あると思います。まあ、他にも地震の仕組みのところでは、去年、京都で震度4の地震が発生しているんですけど、2回とも大雨が降ってからなんですね。で、大雨が降って、なぜ地震が発生したかっていうと、川の水で
多分どこかコンクリートが剥がれてるか岩石がもうなくなって砂状になって水も抜けていってるところがある。ここは危ない。大雨の時とかだったら結構な石とかも転がってくるから流されてくるから中でガンガン当たって中の空洞が広がっちゃうんですよ。だから1回の大雨とか2回の大雨とかそういうことじゃなくて何回も何回も大雨とか降ることによって、河川の底でねいろんなところで空洞が広がっちゃうっていう事態がね多分発生してると思います。阪神淡路大震災なんですけども、僕は住んでた神戸市兵庫区に港川っていう川があったんですよ。僕子供の頃に川遊びとかでちょっとその川のまあそんなに対して上の方じゃないんですけども、まあ、山の斜面の近くのところまでその川上流の方まで行ってみたりとか、まあ、そんなことしてたんですけども、まあそこにね本当は川底はコンクリートなんですけども剥がれていてゴボッと抜けていて、それが深さ1メートルぐらいあるんですよ。でその先は土砂が堆積していてどうなってるか分かんない。で僕は小学生の頃遊んでいた時からそうだったから、阪神淡路大震災は僕は高校2年生の頃なんですよ。だからまあもっと昔から多分そうだっただろうし、それねそこの場所その川底が抜けてたのがね、だからもう大雨降るためにそれまでに 10年間10何年間もしかしたら30年前から空いてたかもしれない。でそれによって中がどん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 空洞化していってそこの下からね、で阪神淡路大震災に一役買ってる可能性もあります。だから今後のその防災の仕組みとしてその河川水門開閉式ダム発電を行いながら、まあ、そこから水が抜けていくのももったいないからそれが電力に今後変わっていきますし、あとまあ余計な土砂とかもかき出しを行わなかったら排水量が落ちてるんですよね。だからそういったことで河川の氾濫が起きてるところもあります。でまあ一番いまだにって思うのは河川の堤防の横が土くれのところですね。あんなものコンクリートにしなきゃ無理ですよ。大雨何回も降っていったらどんどん削れていくんですから、それはいずれ堤防決壊します。だから工事が偏りすぎてるんですよね。今1000万戸ほど空き家が出来上がってるんです。今から10年前は600万戸でした。で出生率を考えて今の年代の人たちの人口等を考えた時に2人が結婚し一軒の家を買う、もともとの親の持ち家とかを使わせてもらうとかそういうふうな方向にみんな分かれていきますから、みんなはみんな家買うわけじゃありません。ですので1000万戸なんか作りすぎなんです。だから建築関係の人の労働力を河川水門開閉式ダム発電の設置の方向だとか地下水流トンネル発電だったり堤防を作るだとかそういうふうな形に、しっかりとシフトチェンジ、すれば、いいと、まあ、こういうことになってきます。で老朽化している建物を次々と今円安ですから解体すべきですね。そうすれば中にある金属とか回収できますから、まあ、ここは効率性がいいか悪いかなんですよね。でいつまでたっても老朽化した建物を置いてたら危ないですし、で買い手なんかつきませんからね、マイナス資産ですよ。で一回開けてみて、でまた新しく家建てたいっていう人はしっかりとそれだけ の予算がある人、視力のある人、まあ今でも問題になってますけども夫婦共働きでちょっと大きな家買おうかとかそういう道進んだ人がね、今ローン、まあコロナウイルスの件の時でローンの破綻がとか、まあそれね、コロナウイルスっていうことを建前にテレビで放送してましたけども、返済できてない月日が十何年とかだったからその人たち前から返済できてなかったんですよね。だからまあ、もちろんコロナウイルスで大ダメージを被って、まあ、家売らなきゃなんなくなったっていう人たちがいらっしゃる。だから空き家は作らずとも、まあ
まだ加速方向にはあると。で、片やそのどう言ったらいいんですかね、あんまり無理しないで、あんまり大きな家買わないっていうことを、一般の人たちへの継承ですね。だまあそういったところとかもね、僕をテレビに出させてもらえるようになったら、そういったことをテレビに出て訴えかけていきたいなと思ってるんですよ。何をどうしなきゃならないかはすごくよくわかってますから、エネルギー問題に関してはざっと説明させていただきました。まあ基本的に58番のところに何をしなきゃならないかっていうところ、節約の部分も含めて、記載しています。まあ、ホームページでね、いろんな観点から、新しいエネルギー分野、まあ、シンプルなもので水車とかね、ああいったところで、まあ、これぐらいとか、電力を作ってる、これぐらいの収入になってるって、結構な収入になっていてびっくりしますよ。で、まあ、地熱発電とかの人とかでも、まあ、投資が10億円かかったんですかね、作るのに。だけども、1年間の売電の売り上げ1億円あるんですよ。だから10年でペイで、まあ、それからは儲けっていうことになるんですけども、まあ、それはもう耐用年数、まあ、間でメンテナンスがあるでしょうけども、50年ぐらいいけるんじゃないですか。だから結構稼げる、安定して稼げるっていうところがやっぱり魅力ですよね。だからまあ大きなメーカーさん頑張ってもらって、今メタンガスとかでも去年、まあ、アメリカの方の発表で2030年までに年間1000万トンほどのメタンガスを採取すると、まあ、これは地上から吹き出てるものがどれぐらいあるかっていう衛星からの、まあ、写真があるんですけども、それを色付けしてメタンガスをで、そういうような計画を立ててるんですけど、ね、日本負けてられないですよ。観光地としてね、メタンガスがこう硫黄とか匂いをする地帯ですよ。ああいったところでブオーってこう噴出してるの、あれ観光資源としてぼーっとみんなで眺めてるんですよ。もうやめましょうって。本当にあれ、ああいうふうなところからもメタンガスをしっかりと、もう観光地終わり、もうちゃんとエネルギー確保が先っていうことで、メタンガスをね、採取していくっていうことを、まあそうしたら年間300万トンぐらいなんとか目指せるんじゃないですか。うまいこと海中のところまで手伸ばしや、浅いところでも吹き出してるところあるところあるでしょ。そんなにないかもしれませんけども、結構ね、日本は火山地帯だはずだからあるはずですよ。だからまあアメリカ国土が広いから年間1000万トンほどっていう大きな計画で進みますけども、まあ、日本は国土がこれものにならないですからね。広さで言ったら7分の1ぐらいですかね。だから、まあ、けど火山地帯っていうところを駆け引きして、まあ、3分の1ぐらいのところの300万トンほどなんとか、採取できるようにできたらなと思っています。皆さんその辺のところもご協力お願いします。では、エネルギー問題とその解決について、でした。これを2とさせていただきます。皆さん、本当に世界のエネルギー需要は逼迫しています。それは戦争が原因じゃなくて元からそんなにないんです。探しはまだあるっちゃあるっていう部分あるんですけども、それ100年分ぐらいしかないんです。石油ガス、それ今の量です。今発展途上国が伸びてきてるから、もっと早いペースでなくなるんです。もう今僕笑顔でもの言ってますけども、もう本当は世界中みんなこの知識身につけて節約しながら、なんとか早く自然再生可能エネルギーでほとんどの生活のエネルギーを賄えるところまで進めなきゃなんない。本当に今そういう状況なんです。世界中でね、世界レベルで。だからもうこういうことをオープンに本当は国会で話してほしいんですよね。本当に。テレビでもいろいろコメンテーターとしてね。で、僕を招いてほしい。本当に言いたいこといっぱいあります。一旦、今回エネルギー関係のところということで、この撮影、2ということで SD カードに入れておきます。皆さんご清聴ありがとうございました。